それでは皆様大変お待たせをいたしました。これよりゲストスピーカーをお迎えしたいと思います。それでは山岡さんお入りいただけますでしょうか。どうぞお願いいたします。本日は国民の生活が第一代表代行衆議院議員の山岡健二さんをお迎えいたしまして記者会見を始めさせていただきます。冒頭山岡さんよりしばらくお話をいただきますのでよろしくお願いいたします。その後質疑応答の時間とさせていただきます。では山岡さんよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。ご紹介いただきましたこの度新党が結成をされましたけれども国民の生活が第一の代表代行の山岡健二でございます。どうぞよろしくお願いを申し上げます。もうテレビ等でもだいぶ紹介をされておりますけれども、国民の生活が第一という党名はですね、長い党名ではありますけれども、私たちの訴えていることがですね、ある意味ではそのフレーズの中に凝縮をされておりますので、こういう名前にしようとこういうふうに小沢代表が最終的に決断をされたものであります。それで私自身もですねもう国会議員を始めて30年目ぐらいになりますけれどもよくですね政治とは何ぞやと政治とは何ですかとこういうふうに聞かれるときにですね政治というのは生活ですとこういうことを当初から申し上げていたんです。ですからですね政治家自身もこの政治家というふうに言われますのでですねなんとなくこう本人も構えてしまったりですねあるいは偉くなったような気になる人もいるのかもしれないですけど、生活家と言えばよかったのではないかなとこういうふうに思っているんです。政治家ではなくて生活家ですというと名は体を表しますから、おのずとですね、どういうことを政治家はやることが使命であるのかということの、自覚もですね非常によく持つんじゃないかなとこういうふうにかねてから思っていたわけでございますがそれで、どちらかの党の有力な方がですね、国民の生活が第一なんてどこの党でも言ってることじゃないかと、こんなことを言ってらっしゃるのがマスコミで報じられておりましたけどもですね、確かにですね国民の生活が第一ということはどこの党でも言っているんです。ただですねどこの党もそれをちゃんとやっていないとこれがですね今日の場合によっちゃ政治が信頼されないとか政治が機能していないということにつながっているんじゃないかと思っているわけでございました。そういう点ではまさに政治の原点をですね、きちっとやっていこうとこういう志の党だとこういうふうにご理解をいただけたらありがたいと思います。冒頭10分ぐらいと言われましたけどだいたい最初の挨拶はこのぐらいにさせていただきたいと思います。はい、ありがとうございます。それではこれよりのストロボ撮影はご遠慮いただきますようお願いいたします。続きまして質疑応答に移らせていただきます。より多くの方に質問の機会を提供するために質問は簡潔にお一人一問にてお願いをしたいと思います。また始める際はどうぞ所属先とお名前を名乗ってからお願いしたいと思います。私の方から指名をさせていただきますのでどうぞよろしくお願いいたします。では、では質問が終わりの方どうぞ挙手をお願いいたします。はい、では一番前の、3番目の女性の方お願いいたします。ザ・プレス・ジャパンの桜井真由美と申します。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。憲法問題に関してなんですけども現在国会の中で憲法の改正調査会というのが、ありますね。
その中に、新党の方は何人ぐらい入られていて、党としてまずどのようなお考えで臨むのかということですね。評価、憲法問題調査会の評価について党としてのご意見、それから個人、山川議員個人としてのご意見をお伺いしたいと思います。それに関連してなんですけども、もしですね、憲法が改正されるということになって、発議、国会議員の発議、国会議員の、ね、発議ということが行われると、ということになった場合に、そちらの党としての、党としての拘束、党議拘束というものは取られるんでしょうか。また個人としてどのように行動されるのでしょうか。お聞きしたいと思います。はい、ありがとうございます。それでここに出てき、ておきながらですね、大変申し訳ないんですが、最初にお断りを申し上げておきますがですね、我が党の政策というのはですね、まだ正式には発表していないんです。この間の党の結成大会では、党の綱領とですね、それから規約を発表させていただいてですね、そしてそのメンバーが今集まってですね、いよいよ党がスタートをするわけでございますから、今皆でこの政策についての論議をしているというところで、もちろん前から民主党にいるときから一緒ですからですね、そういう論議は今までも随分しておりますが、国民の生活が第一として、どういう政策にするかということを最終的に党でまとめておりませんのでですね、今ここで、具体的に党の方向ということを申し上げるのは差し控えさせていただきたいと思うんですが、特に憲法問題というのはですね、そういう点では非常に重要な問題であり、またいろいろと論議の多い問題でもございますからですね、そのことについてはですね、十分党内論議も進めていきたいと。そして最後のですね、この党議拘束をどうするつもりなのかと、こういうご質問でございますが、結党大会で党規約を申し上げたんですが、我が党はですね、党議拘束をしないと、こういうふうに決めておりますから、いかなる政策であっても最終的には個人個人でご判断をしていただくと。ただしですね、もちろん党でございますから、党としてはこういう方向でいきましょうと、こういうことはですね、それは決定していくと思いますが、最終的にはですね、党議拘束は設けないと、こういうふうにやってまいるつもりでございます。はい、よろしいでしょうか。ちょっと確認になってしまうんですが、もう一度ちょっと確認になってしまうんですが、党議拘束はしないということで、各議員がそれぞれに賛成反対票を投じるということになるということでしょうか。そうです、そういうこともあり得ると。ただ当然ですね、同じ党でございますから、同じ考えの人が集まってるから大体同じ党なんですからですね、十分論議をして最終的に党の方向も決めていきますけれども、しかし今度は逆に言うとですね、同じ党といっても政治家が二人おれば大体意見は違うんですね、本当のことを言いますと。政治家と言わず人間というのは二人おれば違いますから、ですからその辺がですね、最終的にですね、全体が一致してもその方にとってはですね、非常に特別な事情があって大きな意味合いがあってですね、賛成できないというところまでは拘束をしないということですが、ほぼですね、おおむねほとんどものについては党で決めたことに一致して皆さん受かれるんじゃないかと思います。くどいようですけども、では党の中では、一応論議はするという、もちろんそうですね、もちろん、はいはい、ありがとうございました。はい、どうも。では続きまして、ご質問のある方お願いいたします。ではお隣の男性の方にお願いいたします。フリー谷口です。
どちら様？フリーの谷口です。よろしくお願いします。はい。日本では議員の方を先生と呼ぶ不思議な習慣があるんですが、うんうん、冒頭のご発言にもありましたけど、今日は何とお呼びすればよろしいんでしょうか。山岡さんという。山岡さんでよろしいんですか。はい、ですけど実はちょっとそれを山岡、ね、議員と呼ぶか先生と呼ぶか、ちょっと今記者の間で今ちょっと雑談がありまして、その辺はどうなのかなと思いました。最近ですね、党内でも お互いをですね、私あたりもこの他に言うときには、身内ですからうちの小沢がとこういうふうには言いますがですね、党内で呼び合うときは何々さんというのが結構多いですね。小沢一郎さんの場合は、かなりネットなんかにも出られて、うん、小沢さんというような形でこの重要報道協会にも質問してるので定着してますが、はい、じゃあ今日は山岡さんという形で呼ばせていただきます。ちなみにね、私は地元へ行くとですね、私のことをですね、先生と呼ばないでいただきたいと。地元の皆さんは私は山岡健二というんですけどね、健ちゃんと呼んでくださいとこういうふうに本当に言ってるんです。と言いますのもね、新幹線なんかに乗ってますとね、結構皆さん山岡先生って言ってですね、いやどうもどうもっつって、本当のこと言うとあれどこで会った方かなと思ってるんですけどもですね、しかし非常に親しげなもんですから、あなたどこで会いましたっけねっていうのもちょっと分かって、いやどうもどうもなんてこういうふうに言ってましたらですね、いや応援してるから頑張ってよねって、はいありがとうございます、一緒に写真撮ってあいいですよなんて、ところであなたどこにお住まいだったでしょうかっつって、そしたら私の選挙区のところを言うのかと思ったら全然違う新幹線のですね、俺ね青森県の八戸に住んでるのなんて、私栃木県なんですけどね、そういうことなどあってですね、ですから地元の皆様にはケンちゃんと、もう身内仲間内ですから、そう呼んでくださいというとケンちゃんと呼ばれると、あ地元の人だなと、そうじゃない方は大体山岡先生とこんなふうに言われますね、そういうことで山岡さんと呼んでいただいて結構でですね、何だったら親しくなればケンちゃんと呼んでいただいても構いませんと。そうしますと国民の生活が第一 の、 議員の、皆さんに、私たち国民がさん付けで呼ぶということは失礼じゃないという形で今日から呼ばせていただいてよいというふうに考えてよろしいでしょうか。はい、ありがとうございました。はい、よろしいでしょうか。では続きましてのご質問のある方、挙手をお願いいたします。じゃあこちらでお立ちになっている方お願いいたします。フリーの石坂と言います。よろしくお願いします。どちら様？フリーランスの石坂と言います。石坂と言います。石坂さんね、はい、よろしくお願いいたします。はい、たもとを分かった民主党の、ことを聞かなければやっぱりちょっと話が進まないと思うので、はあ、言いにくいことかもしれないですが、お聞きさせていただきます。どうぞ。消費税増税に対して賛成しないするように党議拘束をかけましたよね。はい、これは民主主義の抜本的な、基本的な考え方があると思うんですけれど、はい、党議拘束をかけるということは意思統一をするということですよね。そうですね。政策でもって意思統一を図るというのは主犯使命と違ってかなり違和感を覚えるんですが、それに対して反旗を振り党議拘束をかけられたことに対して、はい、反旗を翻されているわけですが、民主主義の在り方として、主犯指名以外で党議拘束をかけて、議員の発言権を制約しようと した今回の件について、話せる範囲で結構ですので、振り返っていただければと思うんですが。はい、ちょっとこう誤解があるのは、党議拘束をかけられたから反旗を翻したというわけではないんですね。消費税増税法案に対して、反旗を翻したということで、党議拘束がかかっていようといまいとですね、これは主義信条として、賛成しなかったとしないと、こういうことであるわけなんです。でおっしゃる通りですね、本来はですね、論理的にいけば党議拘束をかけること自体がですね、
おかしなことなんですね。なぜかといったらですね、民主党がですね、公約をしたこと、あるいは国民の皆様とお約束をしたこと、そういう重大なテーマのことをですね、決めることにあたって、もし党議拘束ということならですね、それはまあ、その必要あるなしは別にしたってですね、ある程度合理性があると思うんですけど、しかし消費税というのはですね、民主党が国民の皆様にお約束をしたことでもない、公約をしたことでもない、むしろ逆に言えばやりませんと言ってたことなんですね。で、消費税を上げて景気を悪くさせるということではなくて、内需の拡大を図りますというのがですね、民主党の国民の皆様にお約束をしたことなんです。ですからそういうですね、国民の皆様にお約束したことというのが、これは一番重要な問題でですね、それに反することをやる上において党議拘束だということ自体がですね、非常に、まあ、乱暴というか強引というか筋の通らない話だと私どもは思っておりましたが、しかしそれはまあ党議拘束の話でですね、まあ、そうであろうとなかろうとですね、私はもう消費税法案というそのものがですね、お約束をしてなかったということがもちろんそうなんですが、なぜ約束をしなかったかと言いますとですね、今日本の状態というのはですね、非常に生活は厳しいんですね。皆さんはですね、生活は厳しいんです。で、そういう厳しい時にですね、さらに増税をするというのは政治の、これはもう本当にね、なんていうんですかね、まあ、俗に言う一丁目一番地ということが最近流行ってますけど、最もしてはならない一丁目一番地なんですよ。こういう時にはむしろ減税をしてですね、この生活が良くなるようにと、そういうふうにしていくというのが筋なんです。だから私たちは生活が第一と、国民の生活が第一ということを打ち出していたんですがですね、他の党もみんな言ってるなんて言ってますけど、最初に申し上げましたけど、民主党もそう言っていたんですが、この原点であるはずのことをですね、これをもうないがしろにしていってしまっていると。そして消費税そのものについて言えばですね、それはほとんど全員の人がですね、政治家も含めて、いずれ将来は上げなくちゃいけないだろうねという認識は私たちを含めて誰もが一致をしているんですよ。しかしなぜ今なのかと、こういう問題があるわけですね。で、国民の皆さんというのはですね、生きていらっしゃるわけですから、将来を良くしたいのは誰もそうですがですね、しかし今を生き抜かなきゃならないわけでですね、今生活が成り立たないと、生活が破綻してしまうと、場合によっちゃですね、本当に今だって自殺される方が非常に多い、そういうことに追い込まれる可能性もある、経済が破綻する可能性もある、そういう時期にですね、なぜ今やるんですかと、こういう問題が一つとですね、それから将来のことを考えて余震盤じゃあやるとしてもですね、それは何の将来かといったら、やっぱり年金や医療や介護、まあ俗に言う福祉政策をきちっとするためには消費税は必要でしょうねというのが共通のコンセンサスなんですね、国民も政治家もですね。だからじゃあどういうですね、社会福祉のことをこうやるんですからですね、この引き上げたいんですというならまだ論理的なんですが、それでも今やるべき時じゃありませんけどね、それすら全く示していないと、ただ増税ありきというのはですね、それは賛成するわけにはいきませんと。ですから約束をしてなかったから賛成しないんだということはもちろんそうですが、じゃあなぜ約束をしなかったかということも含めてですね、こんな状態の時にですね、なおかつこういうことも何もしていないでですね、それで上げるということは、これは断じて容認できないと。まあ、党議拘束と含めてですね、消費税の説明も申し上げましたけど、そういうことでございます。はい、どうも。よろしいでしょうか。はい。
それでは続きまして質問のある方挙手をお願いいたします。はい、では前の男性の方お願いいたします。ライブドアブロゴスの田野と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。御党は当選の1回生の議員が過半数を占めていらっしゃいます。で、正直次の選挙はまあ楽勝というふうにはいかないと思うのですが、内閣不信任案の提出など野田内閣に解散総選挙を求めていかれるのでしょうか。ですね、要するに、ちょっともう一回結論でください。正直次に選挙になったときに、次に総選挙があったときに、御党一回生議員の方も多いですし、なかなか苦戦なのではないかなと思っているんですが、それでも、今解散を求めて、野田内閣に対して、行かれるのかということです。確認をさせていただきましたけど、2つの要素が含まれているんですね、はい、今のご質問の中には。それでですね、まず内閣不信任を出すつもりでいるのかというご質問に対してはですね、今度の私どもの動きというのはですね、政局にしようと思って新党にしたわけじゃないんですね。ですから無理やり数を集めようと思えばですね、偉そうなこと言ってるようですが本当なんですが、もっと集められないわけではなかったんです。しかしですね、今回は、我が党が過半数を握ってですね、そして政権を取るんだと、直ちにですね、そういうことができる状態ではもちろんありませんから、そういうつもりで新党を立ち上げたわけではないわけですからですね。ですから政局にしようと思ってとか揺さぶろうと思ってとかですね、そういうことで、新党を立ち上げたわけではないんです。ですから当面この信任をですね、出せる数が確保されたとしても、それは当面はするつもりはありません。で、もう一つはですね、1年生が多いと、これはですね、民主党自体がそうでですね、民主党の今まででもそうですが、少なくとも半分はですね、1年生なんですね。ですから1年生が1期生の方が多いのはもう我が新党のみならず全体の傾向であるわけでしてですね、それで、なぜですね、それじゃあ1期生がこんなに多いかといえばですね、それはもう戦後ずっと続いてきた、一言で言えば自民党政治ですね、自民党政治で総称されますけども、実際は官僚政治ですよね。官僚政治、官僚が完全にコントロールをして、そこに自民党の中心に国会議員が乗っかっていると、言うなれば議員内閣制じゃなくてですね、官僚内閣制じゃないかと、こういうふうによく言われてきたりしていたわけですが、そういうですね、官僚主導の政権体制ですね。でしかもですね、それがこのそうは言ったって官僚だから全て悪いとか、今までの政権が全て悪いということを申し上げるわけじゃないわけでですね、いい面もあったし、よくやってた時もあったと思うんですね。ところがですね、バブル以降というんですかね、このお金がたくさんできてくると非常にこうずれてきちゃったりするのはよくあることなんですが、それが官僚中心の政治に加えてですね、利権政治というのが蔓延をしてきちゃったわけです。国民の皆様の税金がですね、このやれ談合だとか天下りだとかそういうものも含めてですね、みんな国民の税金が利権になってしまっていっちゃってると、そのことに対するこの否定をするお気持ちが非常に強くなってきたのと、それからそういう構造はですね、別な面から見ると格差社会になってくるわけですね。
ね、上の方の人たちには非常にいいんだけども、まあ言うなれば 95% 以上いらっしゃる一般の生活者ですね、会社で言うなら中小零細の皆様にとってはですね、非常に厳しい状況で、上の方にしてみればどんどん良くなっている、こういうものをですね、変えたいと、変えろと、そういうことでですね、民主党に政権を担わしてみようと、こういうことで変わったわけですから、ですから当然ですね、今までの既得権政治家じゃなくて、新しい政治家で、今までの政権政党じゃなくて、野党の方の出身の人が、大量に当選をしてきたからですね、当然のことながら新人が圧倒的に多くなって、いるわけです。それで、今度ですね、我が党は新人がその中でもまた多いんですが、なぜかというと、じゃあその新人は何のために出てきたかといったらですね、そういう国民の皆様の期待に応えるために出てきたわけですよね。ね、今まで通りのですね、国民の皆様がこれでいいのかということをやろうと思って出てきたわけじゃないわけですからですね。で、そういう皆様ほどですね、だんだんとそういうことをやるはずだった、そのために政権を取ったはずだった民主党がどんどんと変貌してきてしまったということを強く感じているわけですね。ですから原点に戻ってですね、国民の生活が第一ということをやっぱり愚直にやっていかなくちゃならない、それが政治なんだという思いが非常に1年生の1期生の人に強いわけですから、そういう人が我が党に結果的には多くなったと、こういうことが言えると思います。はい、ありがとうございます。では、左端の男性の方にお願いいたします。ニコニコ動画の七尾と申します。ニコニコ動画の七尾と申します、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。本日はお忙しい中ありがとうございます。質問の前にですね、ちょっと説明させていただきたいんですが、開始今30分ほどなんですけれども、ネットではですね、1万2000人以上の方々が今この会見をご覧になっております、はい、それで見ているですね、視聴者の方から質問を募集しておりまして、それをちょっと代読させていただきたいと思います、はいはい、かなりたくさん来ておりましてですね、はいはい、割と政策のことについてやっぱりかなり関心あるみたいなんですが、はいはい、今日ちょっと政策はこれからということなので、うん、ちょっとそれ以外のことと質問を代読させていただきます。まあ概ねの政策はよろしいですか。分かってますから、はいはい、申し上げますけど、はい、分かりました、はい、でオリーブの木に関してなんですけれども、はい、まあ、これどなたからもですね聞かれることだと思うんですが、はい、よろしくお願いします、はい、11日に橋本大阪市長がですね、はい、まあ、連携する条件に関しまして、はい、TPP をどうするかが軸だと発言されておりました、はい、まあ、一般の理解としては、うん、大阪維新の会は、まあ、TPP に賛成だというそういうスタンスだと理解しておりますけれども、うん、でこれに関してですね、うん、党としまして、あるいは代表代行ご自身はですね、うん、大阪維新の 会との連携につきましては、うん、どう考えていらっしゃるのか、これにつきまして、はい、そこでですね、ちょっとオリーブの木のことと我々の考えをご説明を申し上げますとですね、私たちは、まあ、新しい党を立ち上げました、しかし今申し上げた通りですね、私たちの党で政権党にするぐらい拡大膨張してですね、そして新しいこの政策を打ち出していこうということは不可能ですし、思ってもおりません。そこでですね、私たちの党は私たちの党のいろんな政策がありますがですね、今ですね、政治のことをこの原点からこうちょっと考え直していただきたいんですが、日本の政治はですね、民主政治と言われておりますし、まあ、議会民主制具体的に言うよと言われておりますけど、実態はですね、全くそうなっていないと思ってるんです。なぜかと言いますとね、国民の皆様が国会議員をこの選ばれると、
そしてその国会議員がですね、国会で国民を代表してですね、論議をしていくから議会民主制なんですがですね、ところが実際どうなっているかというと、それは国会議員が選ばれるのはですね、この陣営とか遅延とか、あるいは親の代から何々党をやってたから、その人なんだと、こういう基準で選ばれてきてるんですね、実際には。ですから実際に選ばれた国会議員がですね、例えば今回もいい例なんでございますけれども、国民のですね7割ぐらいは消費税は反対なんです、今挙げることには。ところがですね、国民の皆様が選んだ国会議員の7割以上がですね、この民事公が一緒になって消費税を衆議院では決めちゃいましたし、参議院でも決まっちゃうと思うんですね。こういうのを議会民主主義と言うんだろうかと、ね、したがってですね、民意と全く反することが平気で国会で行われ、国会議員がやっていてまかり通ってきているのが今までなんですね。だから日本の民主政治というのは、まあ、あんまり大きな声で言いたくないんですけど、本当にですね、この後進国並みの状態であるんじゃないかと思うんです。そこでですね、今国民の皆様はどういうお気持ちかというと、政治はもう全く信頼できないと、政治家はですね、誰を選んだって同じことだと、無駄なことだと、こんな思いを持ってますから、今もし選挙をやったらね、国民の皆様の 50% 以上は棄権されるんじゃないかと思うんですね、言ったって無駄だからと。で、そのことは結果的には政治にとっては不幸ですと、こう言われてですね、非常に国民の皆様はジレンマじゃないかと思うんですね。で、ある意味ではですね、ここまで来るとこんなことはありえないですよ。国民の7割が反対していることをですね、政治家がですね、まあ分かりやすく言えば党利党略ですよね、党利党略です。例えば悪口は言いたくなりませんが、どっかの党はなぜ一緒になって賛成するかと、そうなってくれば民主党がこの分断されてですね、自分たちが政権につけるんじゃないかという動機なんですね。本当にその政策が良くて、民意だと思ってやってるわけじゃないんです。じゃあ、もう一方の方もですね、あまり名指しで言いたくありませんけどですね、しかし、歴史に名を残したいからとかですね、そんな理由でですね、決められたんじゃ国民はたまらないと、ね、ですからどうも政治家の皆さんというのはですね、私もその一員でありながら申し訳ないんですが、自分たちの都合でこうやって平然と行っていっちゃうと。だから私たちは党議拘束であろうとですね、その中にはいるわけにいかないし、離党せざるを得ないとこうなって、まあ、ある意味ではですね、自民党さんの思うツボかもしれませんね、思うツボであったってですね、じゃあその中でですね、それに対抗してたら同じことになりますから、私どもはそういう立場には立ちませんと、こういう状況になってるんですね。ですからですね、ここまでその政治がその機能しなくなって、議会民主制がこの破壊をされてくると、これはですね、もっと言えばですね、先ほどお話がありました憲法もですね、これをもうね、ないがしろにする話なんですよ。憲法が定めてるんですからね、議員内閣制ということをですね、せっかく定めてるその意思をですね、憲法も本当にこの踏みにじってると、こういう状況なんです。そうするとですね、私はここでぜひこの今この場も通して、この見ていただき聞いていただいている国民の皆さんにお訴えを申し上げたいんですが、もうこの機会にですね、どうか皆さんこの立ち上がっていただきたいと。そしてですね、政治を国会議員に任せんじゃなくて、政治は私たちがやるんですと。例えばですね、この一つのテーマとしてはですね、消費税、これを今やられたんではですね、それは景気対策もやってない、一体化と言いながら一体化の図式もないですね、そういうものを今やらないようにね、国会では勝手に決めちゃうが、国民の皆様が皆様国民の皆様の手でね、消費税を撤廃法案を、ね、出しますと、次の選挙では消費税を撤廃することに賛成する国会議員を選びますと。つまり政策によって国会議員を選ぶというのが
本来の議会民主制なんですね。で、選んだ人がそのはずだったのが勝手なことどころか正反対のことをやるんだったら、もう議会民主制は成り立ちませんから。ですから今回はですね、何党だとか何だとか言わずに、私たちが選んだ国会議員に消費税を撤廃法案を出させて、そして撤廃をさせると。選挙はこの1年以内ですから、消費税のが実施される前にですね、この法案を可決させれば国民の皆様が消費税はなくなるわけでですね、ですからそういう点では政治に直接参加をしていただいてですね、消費税を撤廃をさせていただきたいなと、国民の皆様のお力にこの本当にすがりたいなと。また逆に言えば、本当のですね、もうヨーロッパではかなり進んでますけどね、国民中心の政治が行われる議会民主主義がこの行われていくようなことが実現する最大のチャンスだと思ってるんです。で、そういう動きですね、例えば今官邸前にですね、原発の問題で20万人の皆様が自然発生的にこのおいでになってますよね。これは私はですね、今世界的傾向の一つじゃないかと思うのは、例えばアラブでもですね、リビアでもですね、あるいは最近のこのどこでしたっけな、あそこは今一番問題になってる、シリア、そうそう、ド忘れして、シリアでもですね、強烈な 軍事政権なり、強烈なこの、政治優位というかね、で抑えられたところをですね、国民が立ち上がって政治を変えていってるんですね。あそこら辺は史上初めてなんです。で、日本は非常に民主主義が行われているようですが、実はそうじゃなかったと。本当にここで初めてですね、民意によって政治や政策をこの実現をしていくという機運が出てきていると思うんです。ですからそこが中心に、これからですね、具体的に言うと、これで参議院はですね、可決しちゃいますから、残念でしたと言って諦めないでですね、ね、私たちがやるんだと、そういうところを受け皿になるところがですね、私たちもそのつもりですけどね、 100% の受け皿と言いません、この人数ですから。ですからそういう受け皿がなってですね、そこでみんなで受けていくという、その、枝ですよね、それをまとめたのがオリーブの木と、こう思ってるわけです。ですからそういう点ではこの国民の皆さんのご意思を受けた。で、そこからですね、まずそのことを基軸に連合をしていくと、こういうことをですね、今になっていけばいいなと思っているんです。したがってもう一つ申し上げると、非常に極めて肝心なことを聞いていただきましたんですね、今までの発想ですと、私たちが維新の会と組んでとか、あるいはどこそこと組んでとか、で、いくつになりましたと、これだけの勢力になりましたから、これだけのことをできますという、積み上げ方式というのが今までですよね、今までです。それがあってはいけないとは言いませんよ。この実際にこのその辺が、例えば私たちで言えば、今度は絆と会派を結びましたからね、それはそれで一つのチームとして、あるいはよそのグループと3つぐらいの政策でですね、連合することはあるかもしれません。それありきですとね、それがならない限り次がないわけですよ、ね、あくまでも国民の皆様は政治家が動かない限りできないんですよ。そうじゃなくて、国民の皆様が動いて、その受け皿になるところを選んでってやるといえばですね、必ずですね、この消費税の撤廃は実現するはずなんですね。そのことをですね、このご理解をいただき、期待を申し上げると。今日はもうそういうことを聞いていただいて、誠にいい機会をいただいてありがとうございます。ありがとうございます。そうこうしてる1万5000人に増えましたんで、届いております、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございました。では続いてのご質問、はい、じゃあ2列目の端の男性の方お願いいたします。どうもありがとうございます。自由報道協会代表の上杉です。今の関連の質問でもあるんですが、消費税のその法案、廃止法案を提出して、そうやって国民運動にするというそのアプローチは分かったんですが、一方で今山岡さんがおっしゃったこの原発の脱
原発運動、実際は大井の再稼働を決めた今の現状からして、ここに対して反対するもしくはやめさせるというアプローチはどうも見えないんですが、具体的なその脱原発ということ、特に大井のこの再稼働に関して、何か、党としてお持ちなのか、あるいは小沢代表がそのことに関して具体的なアイデアをお持ちなのか、そのあたりをお聞かせください。はい、ありがとうございます。今ですね、前の方から政策はどうなんだと言われてですね、今検討しているところで発表しておりませんということなので、公式に申し上げるのはちょっとはばかられるんですが、私の意見も含めて申し上げますとですね、今度のですね、大井の原発の再開というのはですね、あまりにも拙速というかですね、危険というか、そういう状況だと思っております。なぜかというとですね、やはり原子力の委員会ですらああいう人災だという指摘をしているわけですからですね、単なる天災の不幸だったというふうに片付けられないと明快に言っているわけでですね、その原発の安全性というものがこの徹底的にですね検証することがまず先だと思うんですよね。もちろんですね、何事にもパーフェクトというのはありませんけどね、今はですね何が改善されたんだと、何が良くなったんだと、素人目にもですね納得できないという、そういうなんていうんですかね、安全性のね、この確認というのが全くなされていない。あくまでももうそういうですね、もちろんなんか電気がこれを再開しないと、明日にでもですね、停電の中で暮らさなきゃならないような脅迫をするわけです。そんなことはありえないんですね。そんなことはありえない。いやもうこれも本当にですね、先ほど言ったいつしか、この本当に 10% もいない、5% ぐらいの人たちの、まあ、意見というか利益のためにですね、95% の人を犠牲にしてもいいというようなですね、そういう政策の決定の仕方だと思うんだ。でもう一つはですね、私の選挙区、私の距離は栃木県ですけど、福島の隣接県なんですよ、ね、で精神的な安全性もですね全く除去されておりませんですよ。もうこのタケノコ食べる時もお互いにですね、これ大、まあ、うちの田舎じゃ大事かなって言うんですけどね、これ大丈夫かなとね、大丈夫なんですけどね、なんとなくね、若干味が落ちますよ、そんなこと思いながら食べたりね、でも俺たちはもう年だからね、別に食べても影響ないよななんて言いながらね、でキノコはですねもう本当に、出荷できない、状態、そういうこと、それから学校はですね、本当に子どもたちを遊ばしておいて、大丈夫なのかなと、木がいっぱい多いんですよ、森にはみんなかぶってるわけですよね。ね、で川の魚はどうなのか、今田舎だけじゃないんです、それは河口の方に集まってるんですよね、実を言いますとですね。でそういう物理的な問題もありますが、そういうのがこのきちっと安全性が確認されてない不安感というのはものすごいですよ。いわんや福島の人たちはどうしてくれんだって言いたいと思いますよ。ここですぐですね再開と、私たちのケアとか私たちの精神的なこの不安の除去とか、本当に科学的物理的な不安のこの究明とか、一体どこまでできてんだと、こういうですね、ことを全くこのないがしろにしてああやってパッと言ってしまうと、こういうことにはですね非常に問題が多いと思ってます。そして一方ですね、明日家の停電になっちゃうよと、暗闇で生きていくのあんたと、こういう脅迫、消費税も同じなんですけどですね、消費税を今上げないと明日にでも日本が潰れるようなこと言ってるんですね。全く嘘なんです。もし今上げなくて潰れるんだったら今までの間にとっくに何回も潰れてるんです。状況変わりませんからね。今まで潰れなかったことが
なんで急にここで潰れちゃうのかと、ね、いやそういうふうに財務省から言われてますからと、こんなもんですよね、冗談じゃないよと、だからそういう恐怖感を与えてですね、国民の日本の国民の皆さんというのは良識的ですから、非常に良心があるものですから、ね、それは日本が潰れちゃうんだったら消費税上げなきゃしょうがないかねなんてこう言ったら潰れないんですよ。日本は世界一、逆にファンダメンタルスは良くてギリシャとは対極にあるんだ。だから一言で言えば、だから円高であり、そしてデフレなんですよ。もし日本が潰れるようだったらですね、円安になってインフレになりますよ、戦後の日本と同じようにね。だから、嘘も休み休み言ってくれと言いたいんですね、専門家から見たらですね、そして潰れてしまうのは国民の生活が破綻しちゃうんですよね。一方国のファンダメンタルスはそんなにいいのにもかかわらず、これはもう格差社会にどんどんなってますから、だから一般の 95% の 皆さんは生活できない、そこをなんとかするのが先でしょうというふうに、同じことが原発にも言えるんですが、もう暗闇の中で生産は止まってですね、そして輸出はできなくなると、もう嘘をつくんじゃないと、こういうふうに申し上げたいんですね。なぜかと言いますとね、原発がですねフル稼働してた時でだって30%なんですよ、比率が、ね、だから 70% は原発以外でやってるんですよ今です ね。ですからですね、その辺は、多少ですね原発が何でもない時に比べたらコストは高くなるしですね、あるいはこの、環境に対するね、化石燃料を使うわけですから影響は多少悪くなるかもしれませんよ。で原発というのはですね、一番安くて一番クリーンで一番安全だという売りだったわけですよ。ところが今やですね、一番高くつくわけですよこれね、保証一体いくらなんですか、電気代も上がってね、全部国民負担ってこんな高いものはなかったですよね。そして一番クリーンだった、これはもう何百年とこのクリーンにするのには時間がかかるわけですよ。で一番安全かと、冗談じゃないよというものでしょう、これはですね、これはものでしょう。だからそれに比べて原発がですね、何でもない時に比べたらコストは多少高いというだけの話でですね、それは多少お金をかけてねやっていけばですね十分やれる話なんですね、今でも。そしてここはですね、とにかく自然エネルギーをですね、これをですねもう徹底的に開発をしていかなきゃいけないですよね。私はたまたまですね、この原発事故がというか大震災の事故が3月11日に起こる数ヶ月前にですね、大きな議連を立ち上げたんですよ。食料とエネルギーの自給率の向上を図り、つまりエネルギーの自給率の向上を図りね、採算性のある環境政策を推進する議員連盟というのを立ち上げてですね、とにかくこれからはですね、本当に地球がこういう環境になっているんですから、食料とエネルギーは自給できるようにしていかないと日本は大変なことになると、それをですね鋭意進めて、いきましょうと。だから自然エネルギーをですねどんどんと開発できるように、例えば送電を分離してとか、そういうことをやってたの。そしたらたまたまこういう事故が起こってですね、起こったからまたあいつはこの急にそこでやりだしたんだろうと言われるの嫌だったもんですから、ちょっと休んでましたけどね。本来的にはそういうですね自然エネルギーをもう必死になって開発していかなきゃいけない、これも高くつくんですよ、高くつくんですがですね、それは本当の意味で高いのかどうかということなんですよね。こういう事故があればですね原発の方がよっぽど高いわけですから、だからこれは必要コストとしてやるべきだというのが、まあ、エネルギー政策であるわけですから、まあ、先どうするんだということを考えたらあれですけどね、まあ、それで、言いなれば、じゃあその間のつなぎはどうするんだと、全く原発ゼロにしちゃうのかと、安全性をしっかり確認してですね、そして精神的な安全性も確保して、まあ皆さんが、まあこれなら、パーフェクトは言わないが、まあまあよかろうというね、物理的にも精神的にもそういう気持ちになって、一方においては自然エネルギーの開発を急ピッチでやるように進めていって、じゃあその間のつなぎはどうするのかということになればですね、すでにあるこの原発をですね、十分注意しながら新しくは作りませんよ、
それを活用していくのが一番合理的かなと、私個人の意見も含めて言えばそういうことでですね。だから一言でそういうのを言えば、脱原発というのか、原発ゼロを目指して進んでいくというのかですね、いろいろな表現はありますが、そういうプロセスだと思っております。よろしいでしょうか。補足でいいですか。はい、とりあえず国会の中では今原発再稼働を決定したんですが、これを止める方策、つまり政治的に何らかの形で止めるということは難しいということなんでしょうか。それとあと、今日もまた国会前で抗議行動が行われますが、そこに例えば山岡さんが参加されるとか、そういうような予定というのはあるんでしょうか。うん、はい、後ろの方から申し上げますとね、参加したい気持ちは山々なんですけどね、国会議員という立場で参加をしますとね、あいつは売名行為でスタンドプレーでですね、皆様の善意を利用しようとしてんだろうというふうには思われたくないしですね、そういうふうに思われると次にやろうということがやりにくくなりますから。で、次にやろうということはどういうことかというと、これもですね、今の消費税と同じでしてですね、この次の選挙で、ね、こういう原発に対するですね、原子力発電に対することをやる人を当選させましょうと、さっきと同じなんです ね。やっぱりあそこでああいうふうにされていたんではデモンストレーションにはなりますがですね、結果に結びつきませんわね。ですから、この民主主義、議会民主制というのは国民の皆様が自らの政策を国会議員にやらせるんだと、そういうことでですね、この動いていかれれば私どもは受け皿の一つになってですね、そしてそういう私どもが勝たせていただければ、そのことをこの国民の皆様の委託を受けた国会議員の一人がですね、責任を持って進めて過半数を得られればですね、それを実現をしますと。こういうふうにしていかないと、今政治家にいくらやったってですね、政治家が反対のことやってっちゃうわけですからね、約束を守らないわけですから、それでしょうがないよね、でじゃあですね、これはもうちともよくなりませんからですね、逆に言えばもうここまで、このなんていうんですかね、落ちるところまで落ちたとじゃなんですが、絶好のやっぱり国民の皆様が立ち上がるチャンスであり、現に立ち上がってると思うんですよ。だそれを具現化するようにこれから考えていきたいなと思ってます。はい、ありがとうございます。では就労時間も近づいてまいりました。次をラストとさせていただき、初めての方の質問、じゃあ一番後ろの方お願いいたします。フリーランスの松崎といいます。今回NHK の世論調査によりますとですね、国民の生活が第一に対する期待度というのは、期待するあるいは、期待しない、あまり期待しない、合わせて 80% で、期待するが 14%、ところがこの 14% は随分少ないじゃないかという意見もありますが、国民の生活が第一、衆議院で見るとですね、37人で480人に対して、10% にも達してないわけですね。それから見ると14%のは多いじゃないかという意見もあります。山岡さんご自身はどのようにお考えでしょうか。ありがとうございます。もう松崎さんがですね、分析して、いただいた通りだと私は思っているんですが、ようやくこの 2,3 日前にできた新党であるにもかかわらずですね、そしてまだその具体的な政策は申し上げてもいないにもかかわらず、 14% の皆様がご支持をしていただいているということは、私たちからすれば大変な数字だなと、こういうふうに思っているんです。と言いますのはですね、これはもう例えば前にですね、もうちょっと前ですが、某大新聞がですね、この調査をされて、我が党というか我々グループは 15%、 そういうこの400名いる民主党も 15% なんですね。そして自民党が 17%、 公明党さんが 2% と、こういう数字が出たわけでですね、ですからこの国民の生活が第一が 15%
少ないじゃないかということだけをこの挙げつらうマスコミもありましたけどもですね、じゃあそれだったらですね、その何倍もある他の党はどういうことなんですかと、こういうふうに反論を申し上げたかったのを今あの松崎さんが分析をしてくださいましたしね、またですね、あのアンケートの取り方というのは大体ですね、好きな人というのはこの表明するんですね。で、好きな人以外というのはですね、大体黙って聞けば表現としてはこの嫌いな人側に入れるわけですからですね、じゃあそれだけの人がですね、期待しないと言われたとしてもですね、しかしそれはある意味ではまだこの十分関心もお持ちでないという意味であってですね、期待すると言われた方と同じぐらいの勢いで、反対をする潰してやるということでは全くない、ただああいうアンケートの仕方をすると賛成じゃない人は反対というふうに見えるわけですから、ですから、まあ、あの他の党と同じようにですね、我が党を本当に今の状態で10の台がついたご支持がいただけるというのは本当に励ましていただいているんだなと、こんな思いでございます。松崎さん、ありがとうございます。はい、それではそうそうお時間も迫っておりますので、これで終了とさせていただきたいと思います。自由報道協会主催の記者会見ではゲストスピーカーに敬意を表し、会見終了時には拍手でお送りしております。どうぞ親しみを込めて馬岡さんに大きな拍手をお願いいたします。どうもありがとうございます。ありがとうございます。どうもありがとうございました。なお次回は来週の18日の水曜日午後2時から、佐々木健翔衆議院議員の記者会見を当会見場で行いますので、どうぞご参加くださいませ。以上をもちまして自由報道協会主催の記者会見を終了とさせていただきます。なお自由報道協会の、記者会見はですね、皆様からの寄付で運営をされております。ご支援いただける方はぜひホームページでご確認をいただければと思います。本日はお越しいただきまして誠にありがとうございました。それでは以上で終了とさせていただきます。